こんにちは、自動車系です。今日は三重県鈴鹿市桜の森公園の方に来てます。三重県は暴風警報が発表されてます。ちょっとね、買い物に行ったんですけど、周りのスーパーとかも早じまいしているところが多いですね。またね、こないだの台風みたいに停電とかないといいんですけどね。こないだの台風から結構停電の方が続いてますよね。今回ね、停電したら3回目です。台風24号の進路に当たる方は十分気をつけてくださいね。避難とかされる方も十分気をつけてください。よくね、風で煽られてとか、そういうのをニュースで聞きますので、十分気をつけてください。今ね、もう、三重県も暴風警報が発令されてます。雨とね、風がすごいのと、三重県の鈴鹿市の海のあたりの地区は避難勧告が出てます。またね、被害とかがね、ないといいんですけどね。ちょっとね、今回の台風は大型っていうことですので、ちょっと心配ですよね。私も今から買い物をして帰りたいと思います。動画ご視聴の方も十分台風に気をつけてください。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録の方お願いします。